3敗の横綱貴乃花に1敗の土佐の海と対戦です。休場明け戻らぬ相撲感、一番もどかしさを感じているのはもちろん横綱貴乃花本人でしょう。ここまで6勝3敗、すでに1横綱3大関を倒している土佐の海、残るは貴乃花のみ。土佐の海いきました、右からをつける、厳しい攻めだったですね。はい。